시작과 동시에 왕자에게 파혼당하는 공장영애. 俺はここにいる女性テレネッツァ・ホプキンス男爵令嬢と新たに婚約を交わし妻として迎え入れることを宣言する。 여기까지만 봐서는 단순 흔해 빠진 악영영의 무리였지만 最後に一つだけお願いしてもよろしいでしょうか。そこのクソアマをぶっ飛ばしてもよろしいですか。 그러자 빠꾸 없이 때려버리는 개또라이 여주. 何をしている。言われなきことばかりで腹が立ちぶん殴ったのですけれど、何か。もちろんこの場にお集まりになった第二王子派の皆様にもどうしようもないほど腹が立っておりますわ。だから全員ぶっ飛ばしても構いませんわね。 그러자 귀족들까지 전부 패버리는 여주. そうだ思い出した。聞いたことがあるぞ。奴のあの女の本来の二つだわ。狂犬姫。 그리고 마지막 하이라이트는 왕자의 면상을 때리는 거. 아주 시원하게 때려 눕히며 사이다 오지게 선사하는 여주였죠. 이게 대체 어떻게 된 거야? 어릴 적부터 폭력 문제로 사고를 일으켰었던 여주. 언제나 오라버니에게 혼나고 있었는데 私だって無差別に誰かを殴っているわけではありませんわ。これにはちゃんと理由があるのです。理由？世のため人のためですわ。妹よ、事件の場に駆けつけた私が見たのは返り血を浴びながら満面の笑みを浮かべているお前の姿だ。どう見ても楽しんでいただろう。あら、来週の夜会でお前もやっと社交界の一員になる。これからは暴力沙汰はやめて淑女らしく振る舞うのだぞ。はい。 그렇게 다가온 귀족들의 연애. 거기서 한 남자아이가 말을 걸었는데 그것이 제2왕자이자 약혼자가 된 카일이었죠. 그 이후로는 지옥같은 나날들이 펼쳐졌고 왕자이기에 뭘 어떻게 할 수가 없었습니다. 그렇게 시간이 지나 15살 왕립학교에 입학해서도 여전히 여주를 괴롭히는 카일이었고 이제 뭐 칼까지 꺼내며 빡하는 개또라이 새끼였으니 こうなってはもう我慢などと言ってられません。血は喧嘩なら別の場所でやってくれないか。 거기서 등장한 건 제1왕자 줄리어스. 誰かと思えば我が愚邸ではないか。そのようにくだらないことばかりしているから一般化に落とされるのだぞ、愚か者め。 아주 제대로 된 카일의 카운터였고 말빨로 조져서 카일을 쫓아냅니다. 助けていただきありがとうございました、ジュリアス様。助かったのは果たしてどちらの方だったのかな。このお方、私がカイル様を殴ろうとしていたことに気づいていましたね。パリスタン王国には2人の王子がいます。聖妃の息子である第一王子ジュリアス様が次期国王になる予定でしたが、不正を決して許さないジュリアス様の姿勢に一部の悪徳貴族たちは自分たちの権益が脅かされると感じたらしく、愚かな第二王子カイル様を次期国王に祭り上げようとしているのです。そのおかげで学院でも毎日派閥争い。私は関わりたくありませんわ。 하지만 아주 한건 여기게 되는 여주. 제1왕자인 줄리어스가 여주에게 마음을 품었고 늘 전교 1등을 유지하던 여주를 제치고 1등을 찍었으니 全科目満点ですって。剣術と魔法の試験では99点までは取れてもなかなか満点には届きません。試験官を倒したとしても剣筋が気に入らないと言われたり、魔法式の構築が甘いと言われたりするなど、彼らの好みに左右されるものだからです。私が取れなかった満点をジュリアス様は手に入れました。 가뜩이나 빡치는데 친절히 행차하셔서 티뱅인까지 해버리는 줄리어스. 리얼루다가 개빡친 여주였고 미친듯이 노력해서 다시 1등을 쟁취합니다. 그리고 재차 등장한 줄리어스는 放課後皆に隠れて一心不乱に剣を振るうお前の姿は見ものだったぞ。もしかしてお二人はそういう関係ですの？断じて違いますわ。でも今回の試験、スカーレット様の喜ぶお顔が見たくてジュリアス様はわざと手を抜かれたとそう学院内で噂になっているんですよ。ジュリアス様の手口はもう分かりました。二度とあのお方の挑発に乗るもんですか。 이후엔 그냥 개무시를 일관하는 여주였지만 개의치 않고 쫄쫄 따라다니는 줄리어스였으니 ジュリアス様、なんだ。どうしていつも私のいる場所に現れるのでしょう。どうしてだろうな。偶然としか言えんが。絶対わざとですよね。 싸가지 없어 보이지만 모든 행동에 상냥함이 묻어나는 줄리어스. まさかジュリアス様がちょっかいをかけてくるのは
私からカエル様を遠ざけるため？お前の銀髪はとても美しい。これが愚か者の愚かな行いで失われるなど、この私が許さない。ジュリアス様。それにお前は私が今まで見てきた中でも最も面白い珍獣だからな。はい。 이것도 잘 나가다가 똥볼 차버리는 줄리어스. 그 모든 스트레스가 이번 사건에 폭발한 것이었고 제2왕자와 귀족들을 아주 묵사발내버린 것이었죠. あられお兄様。ごきげんよう、ジュリアス様。事の経緯は逃げてきた貴族の諸君に聞かせてもらった。その上で東王、なぜこのような暴挙に及んだのだ。訳があったのだな、スカーレット。ムカついたので全員ぶん殴りました。ついに本性を表したのだな。初めて会話した時からいつその拳を解放するのかと待っていたのだが、愚か者どもが容赦なく蹂躙されていく様はさぞ見ものだっただろうな。私がいない場で見せるなんてずるいぞ。人聞きが悪いですわね。これは不可抗力です。 하지만 갑자기 쓰러지는 여주. 전투로 인해 가오의 힘을 너무 써버린 것이었죠. 그리고 깨어나자 어째 암살을 하려는 메이드가 있었으니. これナイフを人に向けては危ないでしょう。 어쨌든 일어나서 자초지종을 듣는 여주. 이번 기회에 카일의 행적들이 모두 파헤쳐졌고 불법노예 소유, 인신매매 등 불법을 일삼은 대가로 패적이 되었죠. 私へのお咎めは？咎めなどするものか。我が王家にとってあなたを失うことは絶対にあってはならないからな。あなたには悪いが、国内の情勢が落ち着くまでは独り身でいていただこう。貴族令嬢としての幸せは遠のいたかもしれないが、悲観的にならないことだ。その代わり別の得難いものを手に入れることができたのだからな。得難いもの？ 그건 바로 영웅어걸로서 저작거리에서 화제가 되고 있던 곳. 散々私腹を肥やしていた悪徳貴族どもを拳一つで牢獄にぶち込んだ英雄。返り血を浴びて一人佇むその姿は恐ろしくも美しく、ついた二つ名が鮮血姫。 이건 뭐 광경공주에 이어 새로운 별명이 붙어버렸죠. 하지만 숙청되지 않은 탐관오리들이 아직 남아있었고 제일 중요한 인물은 흑막이었던 재산 고드윈이었죠. まさか宰相様が黒幕だったとは。ということは、おそらく今朝私を暗殺しようとしたあのメイドの裏にいるのは。お座り。獣人族のナナカ。 그러자 모습을 드러내는 나나카. 노예로서 강제로 명령을 받은 것이었죠. 刻まれた者に契約者への絶対服従を強いる術式。もし私があなたを解放できたら、雇い主のことを洗いざらい吐いてもらえますか？やれるものなら今すぐやってみろ。 그러자 리얼루다가 나나카를 해방시켜주는 여주. 이것이 바로 여주의 능력. 時の神、クロノアの加護、素行の力。これが王家が私をこの国につなぎ止めておきたい理由です。でも実際にはいろいろと制約があり、生命力を消費するので短時間に使いすぎれば死に至ります。時間を遡る力、そんなものが存在するの？秘密ですからね。もし言ったらお仕置きですよ。 어쨌든 여주의 편이 된 나나카. 자신의 고용주가 재산 고드윈이란 걸 전부 털어놓습니다. ゴドウィンは本当に狡猾な男だ。あらゆる貴族の家に僕のような諜報員を潜入させ、弱みを握り、奴隷を売買させたり、賄賂を受け取らせたりして自分の陣営に取り込む。そうやって思い通りになる人間を増やしているんだ。 그 얘기를 듣고 참을 수 없었던 여주. 지금 당장 고드윈을 날려버리겠다고 했으니 ゴドウィンは月に一度奴隷オークションに姿を見せる。月に一度。私、そんなに長い間自分の衝動を我慢できる自信がありませんわ。次のオークションは1週間後だ。開催場所はわからないが、僕なら奴隷商に渡りをつけられるだろう。だから一緒に連れて行け。 그걸 또 훔쳐듣고 함께 동행하는 줄리어스. 정보를 수집하기 위해 빈민가에 왔는데 この方々は噂に聞く圧巻という輩ですね。なぜ嬉しそうなんだ。身体強化、拳の味を教えて差し上げますわ。 그러자 아주 기쁘게 묵사발을 내주는 여주. 私、
足癖が悪いのよね。スカッとした。こいつただものじゃねえ。銀髪、化け物じみた強さ、無慈悲なまでに容赦のない暴力に凍えるような青い瞳。間違いねえ、こいつが僕たち姫スカーレット。 어쨌든 양아치 녀석들에게 정보를 이끌어냈고 노예 옥션과 관련된 노예상을 찾아갑니다. もうすぐ王都のどこかで奴隷オークションが行われるとの噂をお聞きしました。私もそこに行ってみたいのです。オークションに招待されるためには審査が必要です。身分を明らかにして奴隷を最低6人以上売買していただくのが条件。半年間はかかるでしょお金ならいくらでもお支払いいたします。う。いえ、お代は結構。その代わりと言ってはなんですが、そこにいる獣人族の奴隷を私にお譲りいただけるのであれば、私の親戚の娘とでも偽ってあなたをオークションへお連れしましょう。まあ、たったそれだけで紹介していただけますの？ならばよろしくお願いいたしますわ。 노예상을 만나기 전 미리 작전을 짰던 주인공들, 직접 노예가 되어 잠입하려는 나나카였죠. 지친 나나카를 재우고 잠깐 바람을 쐬러 나가던 여주였는데 어김없이 따라 나서는 줄리어스였으니 そこの銀髪の嬢ちゃん、うちのアップルパイは絶品だぜ。お嬢ちゃん可愛いから、もし買ってくれたらおまけにこっちのリンゴも一つつけちゃうよ。ならば2つ買うのでおまけも2つ分つけてもらおうか。毎度。 이후에도 뭐 남친 마냥 쫄쫄 따라다니는 줄리어스. 地味な服装をした金髪の殿方、なんだ、地味な服装をした銀髪の貴婦人。まだこちらの道にいようが。あれは出まかすだ。信じていたのか。あなたにも可愛らしいところがあるのだな。殴りたい。 물론 아주 단짠단짠 기가 막히게 치고 들어오는 줄리어스. すまない、少しからかいすぎたな。こんなもので私が許すと思ったら。ほら、私の分もあげよ仕方ないですね。許して差し上げます。 어렸을 적부터 모두에게 떠받들어졌었던 줄리어스. 세상 모든 것이 무료하고 심심했지만 第二王子が怖いのなら我慢しないでお父上にでも泣きついたらどうですか？私がカイル様を怖がる？面白い冗談ですわね。う。世の中に存在する大抵のものはつまらない。だからせめてこの両目に映る狭い世界くらいは面白いもので溢れていてほしいと願っている。そして今一番面白いものはスカーレット、あなたなんだ。私のこの思いが一般的な恋愛感情と異なるものだとは自覚している。だがこれだけは言わせてくれ、スカーレット。私はあなたが愛おしい。この世界のどんなものよりも。そうやってあなたはまた私をからかって遊んでいらっしゃるのでしょう。 어쨌든 순조롭게 진행되는 잠입작전. 거기서 문제가 생겼다면 今日仕入れる奴隷ってのはこの女か。違うよドノバン。その女性はお客様だ。じゃあこっちの獣人族が奴隷か。ああ、くれぐれも丁重に扱ってくれたまえよ。人間と魔獣のハーフ、ライカンスロープでしょうか。 그러자 나나카를 함부로 대하기 시작한 이 녀석. 그걸 도저히 보고만 있을 수 없었죠. どうやらここには全くしつけがなっていないペットがいるようですね。おつむの弱いバカなペットにはこの私が直々にお仕置きをしてあげましょう。ぐちゃぐちゃに引き裂かれてか、この甘。お嬢さん、あまり挑発はしない方がいい。その男は元永久冒険者で、我が国の騎士団地をクラスでもなければ手に負えない化け物なのですよ。それがどうかなさいましたか？ですから余計な口出しは危ないとご忠告を。 이미 개빡친 이 새끼. 혼쭐을 내주려 했지만 그 채찍이 꼼짝도 안 한다. おいドノバン、ふざけているのか？ちげえよ、全力で引っ張ってるのに。
完了ですわ。 그 덕분에 아주 살살 기는 노예상이었고 순조롭게 노예 옥션에 참석할 수 있었죠. 応急騎士団1につきました。レオナルド様。ご苦労。ジェリアス様から合図が出たら突入する。はっ。あとは我が愚昧が約束さえ守ってくれれば。潜入は許可するが、くれぐれも無用な暴力は振るわないこと。ありがとうございます、お兄様。ダメだ。胃が痛い。 물론 그 악마의 소굴에서 가만히 있을 수 없었던 여주. 노예를 앞에 두고 시시덕거리는 그들을 당장이라도 패버리고 싶었죠. ジュリアス様、取引をいたしましょう。私がゴドウィン様をしっかりぶん殴りますので、もうしばらく突入を待ってくださいませんか。それは私とて望むところだ。あなたが奴を殴るところを見るために潜入班に加わったのだからな。そんなことだろうと思っていましたわ。で、その願いを聞く代わりにあなたは私にどんなメリットを提示してくれるのだ。王家に好みが朽ちるその時まで生涯変わらぬ忠誠を捧げると誓いましょう。ダメだ、王家ではない。私個人に忠誠を誓うと約束してもらおう。わかりました。その言葉に嘘偽りはないな。卑怯ですわ、こんな脅迫めいた真似。今更だな。この腹黒王子。 어쨌든 줄리어스와의 계약이 체결되었고 곧바로 고두인을 패버리러 가는데 なんだお前ら。メインディッシュの前に楽しい前菜パーティーと行きましょうか。なんだ。私のサンドバッグ。スカーレット・エル・バンディビオン。父上、ここは私がイカズチを。 물론 그 마법을 가볍게 캔슬해버리는 줄리어스. 그리고는 아주 즐겁게 무도회를 즐기는 게 앞을 생난리를 피웁니다. 결국 오라버니가 도착했을 땐 모든 이들을 때려눕힌 뒤였죠. さすがにこれ以上は警備隊の突入を引き延ばせんな。待ってください、私はまだゴドウィン様を殴ってません。 틈을 타 도망가버린 고두인. 오라버니의 능력으로 위치를 특정했지만 お待ちを。あれはまさか。屋上に飛竜が接近中です。 조금만 늦으면 비룡을 타고 튀어버릴 상황. 시간을 가속시켜 준내 빠르게 쫓아가는 여주였고 비룡 앞에 도착한 고두인이었는데 レックス、やれ。それは困ります。スカーレット・エル・バンディミオン。レックスの尻尾を片手で止めるとは。なんと素晴らしい。 그러자 갑자기 사랑 고백을 해버린 이 새끼. 물론 빠꾸 없이 패버리는 여주였죠. 저 녀석은 대체 뭐하는 녀석이야? 그의 정체는 벤키시 제국의 왕자 알프레임. 고두인을 죽이러 온 그였으니 あれだけ貴殿に情報をもたらした私をここで切り捨てるというのか。バンキッシュの大臣にしてくれると約束したはずだ。自分の国を売り渡すようなやつを本気で重用するとでも思っていたのか。裏切り者は潔く死ぬがよい。 お肉の横取りは許しません。 그렇게 알프레임과 한판 뜨는 여주. 강철의 가호를 가지고 있어 무적의 몸이었던 그였지만 그냥 뭐 머리를 잡고 뒤지게 패버리면 뇌까지는 강철이 아니었기에 내진탕이 일어났죠. このような手段で私に膝をつかせるとは。やはりこんな軟弱な国にあなたはふさわしくない。私と共に参ろうではないか。あなたと踊るのは疲れましたわ。さっさとご自分の国にお帰りください。 다음은 고두인을 패려고 하자 아주 벌벌기는 이 새끼. 특급 정보를 알려주겠다는 녀석이었는데 바로 카일의 내연녀였던 테레네차가 지구에서 전생해온 이세계인이다. 난 그녀의 지시를 받았을 뿐이다. 뭐 이런 말도 안 되는 폭탄 정보를 늘어놨으니 テレネッツァさんが異世界から転生してきた人間。そうだ。すべてあいつが。ゴドウィン様、おお。何をおっしゃっているのかさっぱりですわ。 물론 뭐 갑자기 이세계인이 뭐니 떠들어도 알아들을 리가 없었고 그저 고두인을 패는 것만 생각하고 있었던 여주. オーバークロック。現実の100分の1の速度で時間が流れるこの空間では唯一私だけが
本来の速度で動くことができるのです。これはあなたに人生をもてあそばれたナナカの分。これはあなたに虐げられてきた奴隷の方々の分。これはあなたに搾取されてきた国民の方々の分。ごちそうさまでした。またお兄様に怒られてしまいますね。 그대로 쓰러지는 걸 받아준 줄리어스. 모든 일이 순조롭게 해결된 줄 알았지만 死ねスカーレット。 그걸 또 대신 맞아준 줄리어스. まったく相変わらず爪が甘いなあなたは。 가우가 걸린 목걸이 덕분에 무사했던 고든이었죠. 목걸이를 빼앗고 뒤지게 패서 날려보냅니다. ジュリアス様、仇は取りましたわ。どうか安心して天から私たちのこと見守っていてくださいね。勝手に殺すな。 다행히 치유 마법으로 겨우 살아난 줄리어스. 모든 일이 무사히 해결되었죠. 悪徳宰相ゴドウィンが逮捕されたぞ。スカーレット様がまた大活躍だったらしいわよ。大高度の屋上から蹴り落としたって。さすがは鮮血姫。いや彼女こそ旧国の鉄拳姫だ。 하지만 진정한 늑막은 이곳에 있었으니 どうぞ奥へ。おお、待っていたぞ。何をすればいい。ここから出してくれるのであれば喜んでパルミア様の。パルミア様のご加護があらんことを。さてと、華やかな舞台から降りていただきましょうか。悪役令嬢スカーレット・エル・バンディミオン。 이후 무사히 회복해 친구를 만나는 여주. 그런 그녀에게 찾아온 줄리어스였는데 突然押しかけてしまってご迷惑だったかな。そうですね。せっかくの女子会を。とんでもございませんわ。このような休日にお会いできて光栄な至りなのですわ。二人きりで話したいことがあるのだ。どうぞどうぞ、いくらでも借りていってください。エンビーさん、ローザさん、皆さんひどいですわ。 이후 사건에 대해 이런저런 이야기를 나누는 둘. 여주의 몸을 최우선으로 걱정해주는 줄리어스였죠. そのお言葉、そっくりそのままお返しいたしますわ。もう二度とあのような真似をなさるのはおやめください。ご自分の命を盾にして私を守ったこと、王族として私を重要視してくださるのは嬉しく思っておりますが、時の神クロノアの加護が重要なものでも次期国王のあなたの身に何かあれば。スカーレット。 그러자 부모님의 길을 해주는 줄리어스. 날마다 밀려오는 산더미 같은 선물과 청혼에 지칠 대로 지친 어머니에게 아버지가 선물한 손수 만든 물건은 スカーレット、私にはあなたが必要だ。あなたがいるだけで私の世界は色鮮やかに輝き出す。何もかもが退屈で灰色だった私の現実を真っ赤な鮮血のベールで彩ってくれたあなたに私は心を奪われてしまった。 진짜 고백 개미쳤죠. 드디어 정신 차리고 청혼하는가 봤더니 我が最愛のおもちゃよ。は？ 또 마지막에 똥볼 차버리는 개또라이 남주. 아이고 이것도 또라이들끼리 잘도 만났죠. ジュリアス様、一つだけお願いしてもよろしいでしょうか。私の目の前にいるクソ王子をぶっ飛ばしてもよろしいですか。